皆さんこんにちは。もったいないおばさんの簡単料理の中島きみこです。今日はこれから、土を掘って深く生けた越冬した大根を掘りに来ました。今日は1月の15日、まだまだこれからが本格的な寒さになりますけども、いかに大根が、このうち土の中の藁の中で、越冬しているか楽しみです。はい、土を寄せながら、中を見ましたら、このようにしっかり越冬されております。この中の一本、こんな感じでね、根なんかも出てますし、自然でいいですね。これを一本、お料理にしたいと思います。越冬するって大変ですよね。土の中に藁に囲まれて保存させるってことは、なんかとっても自然でいいですね。こんなにたくさん根がもう出ております。今2つに切ってみました。ご覧ください。とってもみずみずしいです。早速みずみずしいうちに紅白なますを作ってみました。私も、農家に嫁いでからおよそもう55年以上経っておりますけれども、こうしてこの年になって、80近くになって初めてその命をつなぐといいますか、こう長い間先祖の皆さんたちがどのようにこの寒い冬を、冬囲いをしながら野菜を守ってきたかとか、いろいろなことを思いますと、つくづくありがたいなって思うこの頃です。皆様、今回もご視聴誠にありがとうございました。またチャンネル登録とどうぞよろしくお願いいたします。